Japanese popular and traditional culture, etc. in this program. Please do come and visit Japan. Hello, I am Mitsuki Endo. Hello, I am Sera Mizunogi. おしゃれに敏感な子たちが集まる街、原宿にやってまいりました。Today's program is about Harajuku fashion. Harajuku is famous as Japan's center of street fashion. あのお店が原宿発のロックでキュートなおしゃれブランド、ミスフレーバーです。イエイ！すごいキラキラしたね。かわいい、おしゃれ。うん。いらっしゃいませ。こんにちは。Sales clerks are always on the cutting edge of Harajuku fashion. かわいい。今どんなのが流行ってるんですか？グロ系のアイテム使ったあのグロカワファッションっていうのが。え？グロカワ？グロカワっていうのはちょっと怖いアイテムをポップに取り入れちゃうファッションなんです。黒いけどかわいい。はい。新しいですね。新しい。Okay, let's get inside. まさにこれなんて黒革じゃないですか。黒革ですね。パンツとかもかわいい。お、左右で色が違う。赤と黒ですね。すごい。腰とかもかわいい感じのピンク色の。黒いのってどうやって着こなせばいいんですかね。ショートパンツ合わせてあげても可愛いし、目玉がいる。本当だ。目玉に羽がついてるなんて。目玉目玉でこういう合わせ方ですか。そうですね。じゃあそろそろ着替えますか。着替えちゃう。着替えちゃいますか。楽しみでしょ、はい、お楽しみ。 Let's see how they change。 原宿系ファッションに着替えました。イエイイエイイエイ。ロックです、ロック。You rock! いやー、目玉だね。そう、ちょっとグルー。あと、リップ。かわいいよね。ね、めっちゃかわいい。Ooh, that's gross! 皆さんも、日本の最新な原宿ファッションにお着替えしてお出かけしてみては？ See you!